の人を殺したんだ、君はそう言っていた。梅雨時ずぶ濡れのまま部屋の前で泣いてた。夏が始まったばかりというのに君はひどく震えてた。そんな話で始まるあの夏の日の記憶だ。いつもいじめてくるあいつ、もう嫌になって肩を突き飛ばして打ちどころが悪かったんだ。もうここにはいられないと思うし、どっか遠いとこで死んでくるよ。そんな君に僕は言った、それじゃ僕も連れてって。財布を持ってナイフを持って、携帯ゲームもカバンに詰めて、いらないものは全部壊していこう。あの写真もあの日記も今となっちゃもういらないさ。人殺しとダメ人間の君と僕の旅だ。そして僕らは逃げ出した、この狭い狭いこの世界から。家族もクラスの奴らも何もかも全部捨てて、君と二人で遠い遠い誰もいない死のうよ。もうこの世界に価値などないよ。人殺しなんてそこら中湧いてるじゃんか。君は何も悪くないよ、君は何も悪くないよ。僕ら誰にも愛されたことなどなかったんだ。そんな嫌な共通点で僕らは簡単に信じ合ってきた。君の手を握った時かすかな震えもすでになくなっていて、誰にも縛られないで二人線路の上を歩いた。金を盗んで二人で逃げてどこにも行ける気がしたんだ。今さら怖いものは僕らにはなかったんだ。額の汗も落ちたメガネも今となっちゃどうでもいいさ。あぶれ者の小さな逃避行の旅だ。いつか夢見た優しくて誰にも好かれる主人公なら、汚くなった僕たちも見捨てずにちゃんと救ってくれるのかな。そんな夢なら捨てたよ、だって現実を見ろよ。幸せの四文字なんてなかった今までの人生で思いし、仕方ないか自分は何も悪くねえと誰もがきっと思ってる。なくさまようセミの群れに、水もなくなり揺れた視界に、迫り来る鬼たちの怒号にバカみたいにはしゃぎ、あいつと君はナイフを取った。君が今までそばにいたからここまで来れたんだ。だからもういいよ、もういいよ、死ぬのは私一人でいいよ。そして君は首を切った。まるで何かの映画のワンシーンだ。白昼夢を見ている気がした。気づけば僕は捕まって、君がどこにも見つからなくて、君だけがどこにもいなくって。そして時は過ぎていった。ただ熱い熱い日が過ぎてった。家族もクラスの奴らもいるのに、なぜか君だけはどこにもいない。あの夏の日を思い出す僕は今も今でも歌ってる。君をずっと探して